医学博士の平松です。今日は白内障手術の助手の仕方についてお話しようと思います。まず基本的なこととして知ってもらいたいのは、白内障手術は顕微鏡を使います。顕微鏡は全て清潔ではないんですね。ですから顕微鏡のキャップがついてないところ、綺麗でないところを触ってしまうと不潔になってしまいます。ですからそういうところを触らないようにはよく注意してください。白内障の手術の助手をするときに、眼科の手術で特徴的なのは顕微鏡を使うということです。顕微鏡を使うので顕微鏡の視野の中で全ての手術が行われているわけですけども、最初からあなたが顕微鏡の中でいい動きができるわけじゃないんですね。やっぱり顕微鏡の中っていうのは 0. 何ミリとか1ミリとかそういう単位の世界ですので最初は慣れません。ですから慣れないうちは無理に顕微鏡の中で作業をしなくて結構です。まずはモニターを見たり、直接目を見ながら自分で水をかけたり作業をしてみて、それが実際顕微鏡を見ながらどうなのかをだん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 顕微鏡を見る数を増やしていきながら顕微鏡下での作業ができるようになっていただければと思います。